おはようございます。サイバーです。急に寒くなりましたね。昨日まではすごい薄着だったのに、今日はもうちょっと長袖着るようになってしまいました。さて、皆さんたちの方はどうですか？天気いいですか？そうだ、あなたの心の天気はどうですか？今日ね、今朝早く私の中学校の同級生の男の人から LINE がありました。私のこの YouTube を見てくれたんですって。そしてさえちゃん、うちもさえちゃんとこと同じなもんだよっていうか、彼の家族構成を教えてくれました。私は一人だけど彼は7人家族なんだそうです。彼ら夫婦と、それから息子さん夫婦と、あと子供さんが3人で、犬が1匹いるんですって。でね、すごくね、いいのはね、とても家族が仲良しなの。で、お嫁さんのお母さんもよく遊びに来るんだって。だから必ず誰かが家にいるんだそうです。で、その家にいるんだけど、その息子さんたち夫婦がお母さんが来ても泊まれるようにって言って家も建て直したんだって。すごいなって思ったの。名前はね、つとむさんって言うんだけどね、本当にすっごい頑張って今日まで来れた人なんです。神様って捨ててないんだよね。だから彼のことを幸せにしてくださったんだと思います。彼の家族に乾杯です。さて、で今日はちょっとうちの話をしましょう。本名は私と違って出すわけにいきませんので、長男が太郎としましょう。35かな。で、お嫁さんが花子としましょう。彼女も 35。 その夫婦なんですけども、今からね、11年前に夫が亡くなりました。不思議だね。頼りないような旦那かと思ってたら、あの人が死んだ瞬間にね、家族が全部バラバラになっちゃったの。もう見事なもの。彼がずっとみんなをつなげててくれたっていうのが、その時初めて分かったの。でね、それから2、3年した時に、ある日息子から電話でね、おかん嫁入りしてるよなって言われたの。えって、お母さんがいつ嫁入りしたのって言ったら、いやおかんさ、うちに来てもさ5分ぐらいしかいい日にな、あれ嫁入りだよなって言われたの。もう真っ青、頭の中真っ白かな。太郎、お母さんが花子の実のお母さんだったら長居するわよ。でもお母さん姑やろ。お母さんがいたら気まずい思いしたらいけないと思ってお母さんすぐ帰った。だけどあんたたちが食べたいなと思うものを作ってなんだかんだ言い訳しちゃ言ってたんだよって言ったけど、いやあれは嫁引きだっていうの。それにこの前お母さんスーパーで会ったよな。うん、あったよ。その時お母さん久しぶりって言ったよな。あれも嫁引きだよなって。もうね、もう言葉が何もなかった。でね、言ったの。分かった。太郎じゃあもう会いに行かないよ。でも太郎覚えておいてね。親ってね、子供と一生会えなくても子供たちが幸せだったら親はそれで満足なんだよ。もうあんたと会うことはないけどそれだけは覚えておいてねって言っててもらった。
それから3年間のたうち回った。私は絶対に嫁入りだけはしたくないと思った。そのしたくないと思ってた私が嫁入りだって言われた。納得できる嫁入りじゃなくて、何がそれが嫁入りなのかが分からなかった。いろんなお嫁さんにも聞いた。いろんなお姑さんにも聞いた。ね、これ嫁入りなの？みんな笑った。違うやろって。苦しんで苦しんで苦しんで、2年後に税理士さんが、太郎くんがお母さんに会いたいって言ったよって言われた時に、嘘ですって、先生の前でそれ言っただけでしょ、本当に会いたいんだったら直接連絡してくるはずです、私は信じませんって言った。その1年後、次男の次郎が、おかん、兄貴が会いたいってよ、おかん信用せえへんやろうから録音してきたら聞いてみ、聞きたくない、もういい、そう言った。苦しくて苦しくて過ごした期間と、もうこれ以上傷つきたくなかった。でもね、その日考えたの。あ、そうだ、意地ではなくって、じゃあ一応こちらから声はかけよう。それであれが拒否したらそれでいいやん。私が意地を張ってただけだったらよくないから電話しようって。電話したら出なかったの。やっぱりなと思った。次の日、太郎から電話があった。何事もなかったみたいに、どうしたって。いや、あんたがお母さんに会いたいって言ってるって聞いたから、飯食い来いやって言うから、太郎ちょっと待って、まず今までのことを解決しようや。そうでないと前に進まないから、まずそこを解決させてくれる？太郎と花子とお母さんと3人で話したいよって。分かったって言って、そして家に行ったのね。死んだ夫が一生懸命頑張って建てた家に今太郎たちは住んでいて、で行く時にね、悩んだのよ。こんにちはっていうのはおかしいし、久しぶりって言ったら嫁入りって言われるし、どういう声かけようかって、もう心臓バックバクだったのよ。でね、ドキドキしながら、もう泣きそうになりながら太郎の家に行ったらね、ちょうど花子が出ててね、あ、お母さん久しぶりって言ったの。ちょっと待ってって心の中で思ったわよ。久しぶりって嫁入りじゃなかったの？で上がって、太郎と花子と孫たちもいるんだけども、私と3人テーブルのね、椅子に座ってね、で結局なんって太郎が言うから、今から3年前にあんたはお母さんに嫁入りしてるって言ったよね。お母さん嫁入りした覚えないのよ。あれ何やったんって聞いたら、花子がお母さん嫁入りしたことあるって言うの。ないよねって花子が言うの。って感じ。ただ太郎は太郎で、俺そんなこと言ったっていうの。小玉みたいな頭の中でね、
のたうち回った3年は何なん？あんた言ったじゃん。だからお母さんは一生も会うまいと思って過ごしてきたやんって思ったけど、言葉にならないの。落ち着いてから「あんたあの時そう言ったよ」って言ったら「あ、俺違うことで喧嘩してるかと思った。鹿児島へ帰ってやん。あの時おかん泣いたやん」って。いや、それは違う、それは違うって話をしてて、でなんか太郎が言うにな、多分俺な、なんかいろいろムカついててな、ほいでおかんを一番傷つけるのは何やろうと思ったと思うねん。で、あ、せや嫁ビリやって思ったから、俺嫁ビリやって言ったと思うねん。脱力脱力 100% 正直言って納得はいったかというと納得いかないんだけど、ここで過去は終わりにしようと思ったの。これからは未来へ向かって歩けばいいやって思った。そして今に至って本当にあれから普通通り付き合ってるんだけど、別に格好もつけてないよ、頑張ってるわけじゃないよ。でもね、いい嫁なんだ花子が。これがなんだろう、昔のね女性かな、本当に太郎の後ろを3歩下がって歩いてるような子。孫が3人いるんだけど、女の子1人で男の子2人。また本当に昔のね子供みたいに生意気なことがないの。去年旅行行った時に面白いよね。本当にいつも着ている服でそのまま「はい旅行行きましょう」って感じで着てるの。それが可愛いの。こうレンタカー借りて乗ってるところではすっごいうるさい、もうにぎやかなんだけど、タクシー乗ったらね子供が一人も騒がないの。花子すごいねって言ったの。あんたの子育てってすごいねって。私には絶対真似できない。自然なの。ほんで2人とも夫婦がねお互いを本当に大事にしてるのが見えるの。太郎は多分花子が死んだら生きていけないと思うよ。花子は一生あして太郎にずっとくっついて生きていくんだろうなって思う。いい夫婦だよね。私なんかそれができなかったからさ、嫁姑ってなんとはなしの言葉の掛け違いから間違いが起きることも多いんだと思うのよ。太郎が私を傷つけるつもりで言ったあの言葉は3年間死にたいほどにつらかった。自分が嫁入りは絶対しないっていうふうに決めただけに本当に苦しかった。やっぱり言っていい言葉と悪い言葉あるかもしれない。でもね、皆さん分かって、
親ってね、どんだけ子供に傷つけられてもね、子供の幸せを願わない親はいないわよ。子供は若くて元気だから、親というものを元気で当たり前でそこにいるのが普通だと思う。私がさ、長男ともあんまり出会うこともないんだけど、言うのね、お前なって。お母さん鹿児島のばあちゃんと会う時に、ばあちゃんが死ぬまでに1年に1回会いに行くとして何回会えるだろうと思ったよって言ったら、お母さんいつもそれ言うよなって。それはね、私が太郎の年であったら同じように言うと思う。わからない、これは。でもね、私が今68であと10年生きるとして、1年に1回あったとして10回なの。親はその年を黙って生きてるの。そしてね、若い人たちよ、あなたたちも私たちの時代になったらわかるよ。今夜のごとしでさ、20歳を過ぎたら本当に早い。私なんかまだ鹿屋市ってあるんだけど、そこの高校を見たら、そこを登下校している若い子を見たら、私自身を探すもん。17、8のカバンを持って通ってた私はそこにいるような気がするもん。でも現実はそれから48年経ってんのよ。気がつけば秋になって紅葉が枯葉になって散るように消えていくの。今春と秋に墓参りに行ってるけど、うちの墓はもうないので本家のお墓に行ってるんだけどね、癒されるのよ。義務的な墓参りじゃなくって、なんか親の懐に帰ってるような気がするの。お墓って不思議だね。うちの夫は若い時ってか2人でね、どっちかが死んだら、先に死んだら琵琶湖に流そうねって言ったの。またいつか話すことが合うと思うんだけど、流したの。お墓作ろうかって最初太郎に言った時に、太郎がおかん、俺の代までは墓参りはできると思う。でも子供の代、その次の代になった時に行けるかどうかの保証ができない。だからおかん、お墓やめようやって言った時に、やっぱりあの人の約束した通り流そうって思った。でもね、流したけどあの人はいつも私のそばにいる。今は私を後ろから抱いてくれてる。そう思う。すっごいムカつく旦那、たまには可愛げのない嫁。でも夫婦っていいもんだよ。だからさ、姑さん、若い夫婦を見守ってやろうじゃないか。だからさ、若い息子夫婦よ、娘夫婦よ、親を可愛がってやんなさい。分かった？今日はちょっと話が長くなりました。私は息子たちと同じように、これを見てくださっているあなた方を、いやその向こうのあなた方も大事にしたいと思ってます。主人にできなかった優しい思いをあなた方に伝えたいと思います。また
会いましょうね。今日もいつもの言葉だけど大好きだよ、愛してるよ、またね。